はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日の動画はですね、マイチン旅ということで、今日もね、もちろんマイチンと一緒にですね、先ほど2時間ほど前に山岡屋さんでラーメンを食べた後です。マイチン、お腹大丈夫？でも今回、デザートあるんで。あ、デザートね。デザートがてらに僕はちょっとここに来たって感じですね。確かに。というのもですね、今日この2軒目に訪れておりますのが、コッペ田島さんという、もう全国的にはですね、ホームページを見ると20店舗以上あるお店さんみたいでして、店名の通りコッペパンを使ったメニューが豊富ということで、ちょっとね、こんな感じですね。常時メニューでいうと、惣菜パンから甘いコッペパンで、揚げパンがあったりとか、メロンパンとかもあったりね。これかなりパンを使ったメニューが豊富なお店さんでして、見ると一品一品、安いもので言ったら100円台から高くても300円台ぐらいらしいんだよね。安いですね。コッペパンってめちゃくちゃ魅力的じゃない？いや、魅力的ですね。そのワードだけで食いたくなるんだよ。しかもここめっちゃ具材豊富なんで。そう、具材豊富だから。そこがね。だから、マイチンも今日の撮影もう2軒目でお腹いっぱいではあるから、まあ、一品だけって話したじゃない？はいはいはい。でも、もう来る前からもう持ち帰る準備してますからもうメニュー表を見て、今日これは持ち帰ろうなんて話もしてるぐらい、もう本当にメニューがめちゃくちゃうまそうなんで、じゃあ早速ね、中入って注文してコッペパン食べていきましょう。はい、食べましょう。はい、よろしくお願いします。お願いします。来ちゃいましたよ。もう来ちゃいましたよ。すごい量が来ちゃいましたよ。すごい量。やば。もう画角入りきんないでしょ。ギリギリ。すごいな。惣菜パンがとりあえず4つ。で、前チンのも含めて甘いもの、揚げパンも含めて5つだね。で、まあ今頼んだのは9品だけど、とりあえず前チンのも含めて9だから、俺が食べるのは8だね。いけますか？余裕でしょ。大食いにとってコッペパンはおやつよ。そしたら、まあ、じゃあとりあえず出来たてどんどん食べていきますか。はい、はい、そうですね。あったかい方がうまいですもんね、絶対に。うん、絶対揚げたてとかもあるからね。そうですよね。ひとまず肉じゃがコロッケ。すごい、ボリュームすごい。これ見える？映ってる？マイチン、映ってます。バッチリ映ってる。これやばくない？ボリュームすごいですね。ボリュームやばい。カメラで伝わってるかわかんないんだけど、パンパンでございます。でもこのパンパンで300円だからね、1本。安いっすね。普通の方だったらこれ1個で腹パンでしょ。全然十分だと思います。じゃあちょっといただきます。はい。うん、うまっ。あ、待って、俺の知ってるコッペパンじゃない。やっぱコッペパンってさ、なんか素朴なイメージあるじゃん。はいはいはい。パンがめちゃくちゃうまい、そもそもが。うん、でパンがうまいよ。甘いんですか？うん、甘みもあるし、そのパンの香りも強いし、はいはいはい、で何より普通のコッペパンのさ、パサパサ感というかポソポソ感というか、そういうイメージですね。うん、全くない。しっとりしてる。ちょっと楽しみなんですけど。わ、これもちろん惣菜も美味しいけど、絶対デザートうまいと思う。甘い系これめっちゃうまいよ。そうですよね、うん、相性良さそうですね。これクリーム系頼んだっけ？クリーム、あった。フルーツとかも頼んでる。カスタードホイップ、結構、結構、うん、半分ぐらいはフルーツかな。うん、美容です。もうラーメン6杯ぐらい食べた後なんですけどね。考えられないな。おかしいな。正直なところ、こういうおしゃれなお店ってさ、普段俺の生活の中で絶対来ないんだけど、撮影だから来れてる感じあんのよね。いや、僕もそうなんですよ。いや、絶対そういうの行かないタイプじゃん。ここ2人は絶対行かないタイプだからさ、なんかこういう撮影とかでなんか美味しいお店とかいいお店、なんか出会えると、すげえハッピーな気持ちになるんだよね。いや、そうですね。絶対一人じゃ来ないですよ。うちの奥さんって結構もともとコッペパン苦手なの、はいはいはい、で口は結構ちっちゃくて、例えば大きい食べ物だと汚れやすいから、昔から揚げパンとかって苦手らしいんだけど、はいはいはい、このラインナップを見て、さっき商品待ってる間に速攻 LINE して、テイクアウト欲しいもんあったらすぐ連絡くださいってもう送ったぐらい魅力的。ちょっとマジでうまいな。次卵いくか。これシンプルな卵なんだけど、うわー、すーごい。これ卵フィリングパンパン、おお、やばくない？でこんだけ入ってるけど、持ち帰りだったら250円。うわ、これよ。
やばくないこの断面図。うまそう。もううまそうでしょう。今ね、これね、動画見てる皆さん目の前で口を上げてることでしょう。これうまそうすぎる。うまそうすぎる。うわ、贅沢に。お願いします。うま。シンプルに卵サンドいいな。うん。うわ、うま。このね、卵フィリングはめちゃくちゃうまい。正直メニューにこの卵とハム卵があって悩んだんだけど、普通の卵にして大正解な気がする。シンプルイズベストですね。あのコッペパンの卵フィリングって俺初めて食ったかも。サンドイッチでは食べるじゃん、卵サンドとか。そうですね。でもコッペで食べた機会って確かに人生ってないかもしんねえな。確かに言われてみればそうかも。うん。あれ、あれ食べ終わったっすか。ないよ。マジで一瞬でなくなるんですけど。ない。最後の一口を抑えようと思ったらなかった。話しながら普通に食ってたわ。じゃあちょっともう、やっぱデザートを行っちゃうとな、惣菜食べる気なくなっちゃうから、もうここからまず攻めるか。うんうん、次テリヤキかチキン南蛮か、マーチン的にはどっちみたい。でも今卵行ったんで、うん、ちょっと揚げ物でチキン南蛮。あ、なるほどね。じゃあチキン南蛮的に行きます。いやこれでも重い。重いっすか。ちょっと先見ていい。リアクションだけ。あ、これはうめえやつですわ。見せてください。こんな感じでございますよ。うわ、どう、揚げ物は天然揚げってことだからさ、こんなの絶対うまいじゃん。多分さっきの卵フィリングも美味しかったから、この南蛮に使ってるタルタルとかも絶対美味しいはずなんだよね。うん、顔めっちゃいい。うん、うまっ。いやこれ南蛮やばいよ。多分前チンめっちゃ好きだと思うけど、そうですよね、この噛んだ瞬間この南蛮タレがジュワッてできて、でごめん噛んだところで申し訳ない、ちょっと苦手な人は飛ばしてほしいんだけど、これ画面越しで伝わるか分かんないんだけど、この唐揚げもう肉汁出てるでしょ、キラキラしてるの伝わるかな、うんうんうん、このね肉汁が噛んだ瞬間そのタレと一緒に口に入ってくるのよ。そう、でもこれに関してはやっぱ天然揚げしてるから、もちろんテイクアウトも美味しいと思うけど、このイートインで出来たて食った方が絶対うまいと思う。そうですね、すぐ食べた方がいいですね。すぐ食べた方がいい。行きたかったな。行きたかった。うわ、うーん、うわ、幸せそうな顔が。この甘いタレとさ、タルタルのこのちょっとこってりした感じがめちゃくちゃ合うの。ちょっとレモン果汁かな、これもまたほんのりさっぱりしてる感じやな、後味が。うーん、うーん、うまっ。じゃあちょっと続いて最後、惣菜系の最後かな、これが照り焼きチキンだけど、うわっ、もうあ、めっちゃうまそう。もも肉がブリンブリンですわ。やばいね。いや、あのこれやばいよね、油。いや、もう見た目で分かります。これは別に包まなくてもこういく。ちょっといただきます。はい、うわー、うん、うまそう。うまっ。これさ、すごいわ、はい、一番下なんだけど、ちょっとからしソースなのかな。うんうんうん、ほんのりね、ピリッとした風味が、からしのいい風味が来るんだけど、ベースはね、もちろん照り焼きでちょっと甘辛なんだけど、からしの風味があることで、いわゆるあの照り焼きみたいな照り焼きじゃなくて、ちゃんと照り焼きだよ。俺も結構さ、年取ってきて、なんか普通の照り焼きソースとかって甘くて苦手になってきたんだけど、うん、これはうまい。食べやすいですか。食べやすい。うん、だいぶ早いですね。うん、でもうデザートだけですか。もうあとは甘い系だけだね。ちょっとさ、せっかくだからこんだけ惣菜食べさせてもらったし、甘い系最初の一口はマイチンにしてもらおうかな。いいっすか。はい、マイチンのこれだね、このコーヒーチョコクリームみたいな。じゃーん、うわあ、めっちゃうまそうじゃん。粒もでかいな、これ。僕そんな一口でかくないんで、多分これちょっとしかない。普通の人の、普通の人の方お願いします。そうだよね。そうだよ、普通はそうだよね。ちょっとうますぎ。
うまいチョコ。チョコうますぎ。てかやっぱこういうのってさ、普通の人が食べると一口目具材届かなかったりするじゃん。全然ある。パンパンだね端っこまで。うわあいいな。あめっちゃうまいチョコ。前回の山岡屋さんの濃いラーメン食べた後のデザートには最適なんじゃないこれ。それ。うん。本当それ。もう一口だけいいですか。いいよもちろん。止まんないでしょむしろ。いいね、うまそうだわ。頼んであるコーヒーは飲みますか。頼んでいいですか。はい、もちろん。まあ間違いないですよね、コーヒーは。やっぱコーヒーは合うよね、うん、じゃあちょっといろいろといっちゃいますか。今回頼んだのがいちごジャム、カスタードホイップで、フルーツもりもりのやつに揚げパンだね。そしたら揚がってるものから先に食べるか。どう？なんか懐かしさを感じる。あのさ、小学校とかで給食出るときってさ、もう絶対これ争奪戦だよね。いや、争奪戦です、争奪戦です。じゃあいただきます。あ、うん、うまっ。待って、うまっ。うん、あこうですわ、間違いないわ。そうですよね。うん、いや、揚げパン持ち帰りたいな。これで持ち帰った方がいいよ、絶対持ち帰った方がいいですよ、ね。うん、多分ね、これ中とかも全然油染み込んでない、しっかりと切れてるから、はいはいはい、持ち帰ってもいわゆるベチャベチャになるみたいなことはないと思うわ。うん、あの揚げパンのジャンクさが全然ないもん。はいはいはい。うん、うまそう。ペースが早い。残すところ3つですね。3つ、とりあえずじゃあ行ってきますか。続いてやっぱね、デフォルトのいちごジャムですよ。いいっすね。うん、コッペパンといえば、あーすけ、あーどうですか先にこんな感じでございますよ。あーだってベチョベチョで多いからいいってわけじゃなくて、こうちょうどいいよね。うん、確かにそんぐらいいいかもしれないですね。ごめんね、ちょっと申し訳ないんだけど、このいちごジャムの量だけど、あのいちごの香りが超強い。うんうんうん、いただきます。ああうまっ、うまっ。これあれだ、マジイチゴジャムの方だ。マジイチゴジャム。いやまあ笑ってるけど、いやこれ分かる、説明したら分かる、どういうことか。いや誰も分かってないです今あのパキッてするイチゴジャムのやつとか、イチゴマーガリンとかあるじゃん、はいはいはい、ホテルのビュッフェとかにあるような、はいはいはい、ああいうなんかこの砂糖メインでイチゴ風味のイチゴジャムじゃなくて、このガチのイチゴ感のある、うん、なるほどね。そう、高めのイチゴジャムっぽい感じだから、やっぱ少量でも風味しっかりあるし、なるほどなるほど。そこにマーガリンの感じ、これめちゃくちゃうまい。人の説明笑ったけど理解した、これで。いや、わかりましたこれで理解してくれた。マジイチゴジャムだけで言われたら忘れわかんないですうん、うん、うまっ。ホイップにしました、カスタード。いいんじゃないですか。でもこれ多分ね、カスタードパンパンだと思うのよ。どう、俺まだ見てないんだけど、うん、伸びましたね今一瞬。いい感じ、うん、でももうほんと下の部分はもうべったりとカスタードが塗ってある感じだ。うん、うん、ケーキ。あーなるほどね。もう油っぽくて安っぽいカスタードじゃなくて、ちゃんとケーキ屋さんのような上品なカスタードだからさ。はいはいはい。いやほんとこのいいコッペパンと相まってマジケーキ。腹立ってきた、マジシリーズ腹立ってきた。これマジケーキですだから結局なんかコッペパンって中に入ってる具材もパン自体もやっぱこう安っぽい感じのイメージあるけど、なんかどの食材もしっかりとこう店内でね作られてる、ちゃんとしたものを入れてるから、なんかいわゆる安っぽいコッペパンの味じゃないんだけど、値段はその金額なんだよね、販売値が。なるほどね。でも、ものすごいお得だし、これは確かに並んで買いたくなる気持ちはわかる。だって普段都内の店舗とかこのテイクアウト、すげえ並んでるらしいよ。あ、そうなんですね。うん、じゃあ都内も結構多いんですか、店舗的には。
東京都だけで 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 店舗ある。めちゃくちゃある。めちゃくちゃある。まあでも確かにこれは並ぶかもな。うん。で一応最後がこれ、まあ、フルーツ。これはもうボスみたいな感じの。もうねフルーツはみ出してると思うんですけど、これ見ていきましょうか。はい、ドンドン。どう？いやすごい。上にもね、ブルーベリージャム。ブルーベリージャム。マジケーキや。そう言われると思いましたもん。仕方しようかなと思って。もういいかこのくだりで。じゃあちょっと横からいっちゃいますか。じゃあこれいただきます。はい。今食った5本のうちのフルーツ系、はい、甘いもの系、俺一番かも。あ、マジっすか。うん、顔に似合わず。やっぱなんかこの生のフルーツのさ、この酸味とかさっぱりした感じに、このジャムのこの作ったものの甘さみたいな部分もありつつ、甘みのバランス、酸味のバランスっていうのがなんかすごく良くて。あー、なるほど。本当にね、こうなんだろうな、想像以上に重くない。じゃあ男性でも食べやすい感じですか。男性でも全然いけると思う。うん、うまっ。1日こんだけ食ってきた最後なのに一番って言えるほどのうまさだな。ああそうっすね、うん、なんかやっぱそういう可愛い感じの食べ物を食べてる時一番似合うっすね。これみんな共感してくれるかもしれないですけど。本当に、うん、一番合わないみたいじゃない。いやなんか逆にこれ共感してくれるかな、みんな喜んでいるか分かんないけど、ありがとう、うん、喜んでいいと思います。あ、また、うん、最後の一口を牛肉。ごめん。今8本食べたんだけどさ、はい、まあ、まだ毎日も残ってるじゃない、うん、食べててほしいし、俺まだ足りないから追加してきていい？あ、もちろんですよ。何行くんですか。すごいね、毎日ももう違和感ないんだ。俺がここまで来て追加するっつってもまだ食うんですかとかないんだね、うん、なんならちょっと少ないかなぐらいでしたよね。多分まあ重量で言ったらね、うん、追加来ましたよ。先ほど言った4本。それこういう YouTube の撮影ってさ、サムネ以上に量が増えることってないよね。確かに。実際映ってるやつよりも食べてる方が多いっていう珍しいタイプの YouTube 動画だね。ちょっとまずあったかいやつ、これしかも揚げたてだ。これチーズカレーかな、確か頼んだのが。持っただけでも熱々なんだけど、じゃあこれせっかくだから断面見たいしさ、割っちゃおうか。あ、いいっすね、うん、うわすっごい、うまそう。これ見えるカレーだけじゃなくて、この白い部分チーズでしょ。あ、チーズなのか。うわこのさ、チーズの揚げたてやばくない？やばいっすね。ちょっといっちゃいます。うまっ。うわっ、普通の市販のさ、できてるスーパーとかコンビニのカレーパンに戻れなくなるぐらいの揚げたてのカレーパン。マジでうまい。何これ。待って、二口でいった。すごい。でも改めてさ、もちろん美味しいパンでカレーチーズで揚げ物、美味しくないわけないセットよね。まあそうですね、間違いないですもんね。うわこんなのはずるいわ。そしたらどうしようかな。まあちょっとシンプルめなものからいきますか。ピーナッツ周りでございますね。すごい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 、これうまそう。すごい、これすごいね。今甘いもの系だとイチゴとカスタード食べたけど、それに比べても一番中身詰まってんじゃないこれ。どうですか。うまっ、うん、やっぱ甘じょっぱいってうまっ。ピーナッツのすりつぶしてる系じゃなくて、ちゃんとカリカリが残ってる、食感が残ってる感じのタイプだから、この香りと味のバランスと食感のバランスがすっごいうまっ。うん、
気づいたらなくなってますか、うん、じゃあ続いてこれ毎日さっきさあのコーヒークリームで食べたじゃん、はいはいはい、生チョコのクリーム版のチョコチップね、あれか、頼んできましたよ。ちょっと一旦ねこっちのカメラでもうこんな待ってチョコ&チョコよ、えすごい、動画でも全然わかる、わかる、伝わってる、めっちゃチョコ、めっちゃチョコ、マジチョコだ、マジチョコマジチョコ、マジチョコだ、え、なんかチョコの食感ありますよね、うん、コリンっていうような、そうそうそう、あれいいっすよね、うん、サクサク系っていうよりかは板チョコのようなゴリゴリ系、はいはいはい、はい、うん、うまっ、あ、これうまい。で、これが限定だったね。公開する頃にあるかどうかは分かんないんだけど、あのピスタチオ、ごめん今こうやって見てて思ったんだけど、もうずっとさっきからクリーム見せてるけどさ、パン見せてないじゃん。このパン肌見てよ、ね、赤ちゃんよ、ツルツル、あー、いい表現ですね、うん、確かにもうしっとり、こうほら、うんうんうん、この弾力本当に赤ちゃんみたいな、ね、あれはうまいよね、このコッペ、もう漏れてるよね、もうはみ出てんだけど、わすごいクリーム入ってない？でこれバナナにピスタチオクリームでいちごのジャムかなんかがかかってるのがソースというか、いやピスタチオ好きな人多いからね。うん、おー、うまっ。ベースは想像しやすいと思うんだけど、チョコバナナパフェっぽい感じの味、はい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 、でそこにピスタチオのこの香ばしいお豆のいい匂いとかもかかってて、でほんのり酸味も入ってるし、なんかもうスイーツとしてのレベルがそもそも高いね。うまっ。ちょっと一口大きすぎて最後の一口わかんないので教えてください。これが最後の一口です。これが最後ね、はい、これね、はい、これいっちゃうんですね。これですね、了解です。じゃあちょっと最後の一口いただきます。じゃあもう今日、俺が8本の12本か全部で食べさせていただきました。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ということでですね、本日はもうかなり有名店で行列のできている店舗も多数あるぐらいなので、知ってる方もね、もちろん多いと思うんですけれども、コッペ田島さんでいろんなね、コッペパンをいただきました。で、今日僕らは多分この動画内だと13種類紹介してるんだけど、レギュラーメニューだけで30種類以上あるんですよね。だからちょっとね、気になった方はぜひホームページなんかも見て他のメニューも調べていただきたいですし、今日はね、このイートインで食べましたけれども、テイクアウト専門店もありますので、ぜひですね、このお店の方でテイクアウトをして、ご自宅でね、この美味しい惣菜パンやスイーツパン食べてみてください。じゃあ僕らはこの後ですね、また別途テイクアウト注文をして帰りたいと思います。次の動画でまたお会いしましょう。じゃあね、ありがとうございます。